はい、ちなみにこれはですね、コーヒーかすというふうになります。コーヒーをね、飲んだ後に出たコーヒーかすですね。これも、実はですね、このように炭化させるとですね、全く同じ効果が起こります。面白いですね。これも特殊肥料です。近年ね、よく注目されている資材の一つでもありますね。こういう使い方もありますよということですね。はい、こちらが自家製窯ですね。この中にもみ殻燻炭が入っています。もし自分で作りたいという方はですね、このようなね、窯とかね、そういったので作るといいと思うんですけど、都市部ではね、ちょっとこの燻炭を作るとなるとですね、非常にいぶし銀じゃないんですけど、いぶいんですね。作るときは、近隣の迷惑にならないようにしてください。ちなみにうちの方はね、ものすごく田舎なのでね、こんな感じでね、ちょっと中を見ていきながらですね、はい。はい。燻炭ですね。昨日ね、たっぷりと水を与えておきました。はい。燻炭ができてますね。もうしとってますね。これが、もみ殻燻炭というものになります。これ燃やしすぎてしまうと、これがね、灰にね、変わってしまうので、その前に、しっかりとですね、水をたっぷり与えます。たっぷり。たっぷり与えたかなと思ったかける10倍ぐらいね、水を与えないとですね、夜間帯のうちにまた火が起きてですね、これ炭に、これが灰に変わってしまうんですね。こういうものですね。だいぶいいのができてますね。作り方がね、ちょっと興味あるかなっていう方がいらっしゃると思うんで、どんな感じになってるか、この中ですね、ちょっと見ていきたいと思います。上と底が全部抜いてあります。煙突状ですね。で、このように、筒状にね、なっている。これは一斗缶ですね。一斗缶の、上と下をこのようにくり抜いてます。要は煙突状に作るんですね。で、この中で燃やします。で、この炭もね、根張りがすごく良くなります。この中にね、微生物がね、非常にね、住処として、住みやすいんですね。これもね、粉々に砕いて、畑の中に入れたりするとね、また果樹とかね、そういった栽培してるんであれば、この周りにね、入れてあげるとですね、これもすごくね、根張り効果が良くなります。微生物循環がいいんですね。こういうところの小さな穴ですね。こういう中にね、微生物が、住処として入りやすくなります。ちなみに、野焼きとかでね、やるときは本当に気をつけてください。近隣の方とかね、いろいろ消防法とかありますんで、野焼きだけはね、気をつけてください。
あとは火ですね。とにかく火がね、燻炭作るときは、本当に水をね、たくさんかけます。たくさんかけないと、この火が消えてるようで消えてないんですね。ちょっとこれね、一回取り出しますんで、作りたい方はですね、まずもみ殻を敷く前に、このような煙突を作るんですね。この煙突の下に、例えばですね、こういうね、薪を置くんですね。もうちょっと細かく砕いたものを置いて、足台みたいにしてね、重ねながらですね、空気の層を作るんですね。その上に乗せます。煙突として。で、この中で火をつけて着火して燃やしていくんですね。で、その周りにもみ殻を入れていきます。そうすると、もみ殻が炭化して、炭化していくんですね。燃えていきます。で、燃えすぎると灰に変わってしまうんで、燃えすぎる前にですね、徐々に、この周りがですね、最初乾燥もみ殻ってこの色なんですけど、徐々に火がね、通っていくと、このように周りが黒くなります。で、もみ殻が落ちるんですね。重量が落ちます。で、かさ増しをしていくんですね。もみ殻をかさ増しして。で、火を止めないように、どんどんね、かさ増ししていきます。そうすると、もみ殻がですね、今はね、この高さですけど、最初はね、ここら辺ぐらいまでね、かさ増ししていくんですね。下がったら入れて、下がったら入れてって。で、そんな感じでね、入れていくと、たくさんできるようになります。で、周りが真っ黒な状態ですね。そんな状態になってきたらですね、火止めなんですね。火を止めます。で、この時に水をたっぷり与えます。たっぷり。で、そうすると、この炭がですね、このようにもみ殻燻炭ができるようになるんですね。これが作る仕組みになります。煙突が必要ですね。煙突がないと、火が消えちゃいますんで、このような形でやるといいですね。あとは燻炭を作るね、燻炭窯とかあるんで、そういったのを使うと簡単にできるとは思います。ただ、火を起こすときはね、場所をちゃんと考えてください。このようなね、窯の中とかね、こういう中でね、やるとかですね、野焼きでね、やられる方もいらっしゃるんですけど、結構鈍いですからね。今これ、撮影していて、匂いはお届けできないと思うんですけど、意外と、鈍いですからね。ですから、気をつけてくださいね。